本当だ。できた。これで、えい今誰上くしゃみ。いや、私はきっと。可愛い子分だ、セラフダズルガーデン。セラオ、あは。セラオにとばっちりがいた。いいくちだよね、今のね。今俺キー殴って特訓してるから。引き投げかや、まあ私だけど。え嘘つけ、お前。嘘つけや、お前。嘘つけ。なんで、なんでこんなとこで嘘つくんだよ。エクチュっていうの。エクチュたまたまだよ。たまたまだよ。いつもおっさんみたいだもんな。ダサい。そこまででもね。いつもだってアキラなんかね、いつもだったっけブーシュイシュイみたいな感じ。言わねえよ。それはお前変な方ほだろ。い